はい、皆さんこんにちは、ユアンドインチョです。今日は僕の大好きな、独立開業シリーズいきたいと思います。まあ独立開業シリーズの銘打ってなくても後でそこ の, あの再生リストのところペッて加えてるのもありますけどね。あのこれを言うのを忘れてたっていうのがあって、まあ、シリーズを動画として投稿しだしたのが、まあ、1月からなんで、こんな短期間でポポンと独立しちゃった人もいるかもしれないけど、まあ、する前に一旦これを聞いてしっかり考えてから独立しましょうねっていうとこなん で, で、まあ、僕はですね、これ本当にね大事なことなんですけど、まあ、僕は整体師じゃないですか。でもちろん、まあ、整体院で勤務して、まあ、整体の学校行って、まあね、まあ一応民間資格ですけどね、まあ、資格を取得して、で、まあ、その1年で独立しちゃったんですよ。で、1年で独立するっていうのもはっきり言って、まあ、暴挙ですから、本当におすすめしないですから。まああの数年の、まあいつになったらね独立 OK の技術レベルなのかっていうのはすごい難しいですけど、判断は、まあ、とりあえずそこの院長から学ぶことがない時点で、まあその院長と同じことはできるんですよ。で、まあ、結果的に給料をちゃんともらえなかったので、あの独立させてもらったんですけども、まあ、施術においては、まあ、当時ね、当時の中では、まあ、自信は正直あったんですよね。まあ俺結構できるやつだぞと思ってた部分はありました。まあだから、まあ、患者さんもたくさんついてたし、リピート率っていう意味でも相当高かったんで、まあ いけるだろうと。でこれがね、間違っちゃいないんだけど、施術ができるっていう意味では間違っちゃいないんだけど、一番足んなかったというか想定外だったっていうのは、まあ経営学を学んでない、何も。で今になってこういうこといろいろ言ってますけど、もう本当経験則とかでこう学んできたものであって、もし将来的な独立を考えてるんだったら、あの経営理論とか経営哲学とかそういうのを本当にあのできる限り、まあ、学んでおくっていうか身につけておくっていうか、他方がいいと思います。で、まあ、前のシリーズの中でも言ってますけど、経営を学んでないと結局あの変な営業、要するに役に立たない営業に乗っかるんですよ。だってあのそこが、まあ、コンプレックス的に、ね、知らないことだから、あ、そうなんだ、じゃあこれやった方がいいのかな、つい思っちゃうんだよね。まあ気持ちわかりますけどね。なんで、まあ、うちだと、まあ、アッキーがね経営学学んでたんで、まあ中にいながらソフトにコンサルしてるような部分ありますけど、まああの入ったこう収入の税金への分配とかそういうのも全く何も分かんないまま始めちゃったんで、後から本当苦しくなりました、これはめちゃくちゃに。なんでそういう部分ですね、あの勉強しといてもらったら少し楽になるかなと思いますね。僕の場合はね、まあ、小学校の段階でね算数をねもう捨ててきたというか、まあ、勉強全部捨ててきちゃったんですよ。あのまあ自慢げに言ってますけど、本当ゴミクズのような意見ですからね、これ。なんかあの、ある時ふと気づいちゃったんですよ、勉強とは何ぞやということで。
こう数学とか習うじゃないですか。公式を習って何がこうなるとこうなるみたいな、でへーって思うじゃないですか。それって電卓があれば終わっちゃうじゃん。分数のね足し算引き算とか出てきたあたりで気づいちゃったんですよ。3、4年生あたり、4年生かな。これは電卓ができることであって頭を使うことじゃないと。他の勉強も授業も全部記憶力をテストされてるだけなんですよ。なんで何か自分でこう発見するとか頭を使って答えを導くっていうことを一切しないで、ただ記憶力記憶させて、じゃテストの時にその記憶したものを出すってだけだから頭使わねえなと思って、じゃあ別にいちいちそんなもんに時間割く必要ないじゃんって思っちゃった。バカだ、ほんとバカだったな、あれは。あれはバカだ。今あの学生の人はね、ほんとちゃんと勉強、まあ、このチャンネルはあんまりこう10代の子とか見てないですけど、ほんと勉強しといた方がいいですよ。後でほんと苦労するんで。まあ多少なんか雑学とか興味のあることは一回見たら全部覚えちゃうんですけど、本当、まあそれは勉強で余分な記憶力を使わなかったと自分では今思ってますけど、生きにくいですね、こういうものの考えすると。なんで学べることはですね、その勉強的な意味で、まあ、経営とかもひっくるめてですけど、学べることはちゃんと学んで、まあ、あの後に生きることも、まあ、生きない無駄なこともありますけど、生きることたくさんあるんで、あのしっかり勉強しておいてもらった方が本当後々自分の助けになると思います。そうなんですよ、本当後悔してますよ、そこら辺は。で僕ね、その学生時代何してたかっていうとね、ずっと絵描いてたんですよ。僕漫画家になりたくて、まあ前に言いましたけどね、漫画家になりたくてずっと絵ばっかり描いてて、で僕の通知表結構ひどくて、まあ、10段階評価だったんですけど、美術だけが10なんですよ。でそれをこうペッと隠すと、あと全部5段階以内にいますからね。ほんとね、偏ってましたよ、もう。5段階だったら結構いい方だねっていう感じでしたね、だから。そういう、勉強をなめた見方をしてますとですね、まあ、このぐらいの年になって、ああ、勉強やっときゃよかったなって思っちゃいますから。はい。まあ、なんか、知りたいことはネットですぐポンポンポンとこう、調べられる世の中になっちゃったんですけど、頭、ね、使いたいなと思ってもすぐ答えがポンと出ちゃったりするから、まあね、まあ便利な時代になりましたけどね。でもいざいろんな場面で応用できたりするっていうのにはどうしても知識が必要になるんで、はい、ただ誠実がうまいだけだと、そのほんとね、儲かった時とかね、税金つらいよ、つらい。ちゃんと税金対策とかしよう。ほんと、うん、しみじみ言うよこれは、うん、まあいろいろ、まあ、マーケティングとかさ、いろいろこうありますけど、ビジネスの生態で結構、まあ、ガテン系で泥臭いような、施術してるだけだったらねそんな感じですけどね、その後やっぱお金が絡むと数字の運用がどうしても出てきちゃうんで、はい、まあ、もうちょっと算数やっとけばよかったなと。むしろ数学に行く前の段階ですからね、僕は。っていうのをね、今今後悔してますんで、はい。数字に強い人間になりたかったな。うちのお父さんめちゃくちゃ数字強いんですけどね。なんかね、引き継がなかったですね、そこは。まあそういうことでですね。まあ、あの学べるものはちゃんと学んでくださいっていうことです。あの施術だけじゃないよっていう、経営者にならなきゃ、独立したら経営者にならなきゃいけないんで、もう僕ほんとダメな経営者ですから、はい、あの冷徹になれないんで、なんで経営者として成功する、だからそういう人は整体師じゃなくても何やっても多分うまいこといくと思うんだけど、結構やっぱり人のね心をつかむ、それだけじゃないんですよね。結局は経営者っていうのはビジネスができなきゃダメなんで、なので経営の方ですね、ちゃんと勉強してから独立しましょう。はい、勢いで行くとすごいびっくりするぐらい後悔することがあったりするんで、
はい、ということです。ご視聴ありがとうございました。